はい、どうも沖縄の杉です。さあ、ぎっくり腰生活2日目。はい、昨日本当は病院に行く予定だったんですけれども、まあ、やることがちょっといろいろと重なってしまって行けなくて、で今日今からね病院行くところです。まあ、今まで腰痛くなるっていうことは、まあ、何度かあったんだけど、こんなにきついの初めて。まず自分の今の状況としては、直立不動、立ってまっすぐ立ってる状況は、問題なし、軽く壁に寄っかかったり しながら、まあ、ご飯とかはもう本当に立ったまんま、壁とか机とかに持たれて、食べてあります。これはもう全然問題なくできる。まあ、お風呂っていうかね、シャワーももうそんな感じ、腰動かさなければ全然できる。で、歩いたりとかもできるんですよ。だからまあ一見大丈夫かなと思いながらも、こう歩くとちょっとこうのそのそって感じの歩き方になっていて、で、はい、困ったのは寝たり起きたり、横になるのはもう本当バタンって倒れるような感じでできるんだけど、そこから起き上がることができません。昨日の夜ね、ちょっとこう夜中に目が覚めてトイレに行こうかなとしたんだけど、起き上がれないの、マジで。行こうとしてトイレ行こうとして時間見たら2時ぐらいだったんだけど、トイレにたどり着いたのは5時ぐらい。3時間かかった。まず仰向けに寝ている状態から、ぎっくり腰は仰向けに寝て、膝の下に枕とか、座布団とか入れた方がいいっていうのを聞いたので、まあ、仰向けに寝てね、膝の下に枕とか入れてました。でだ、そこからその枕を抜いて、体を右か左によじって、手で体を持ち上げて起きようとするわけなんだけど、まず体をひねる段階で、あいたたたたって感じで、じゃあ右は痛いから左はどうかなって言って左に向かって体ひねってみたり、もう一回右に向かって体ひねったりみたり、とにかく手で体を起こせる状態にまで持っていくまでがまたすごい苦しくて、でようやく、うつ伏せの状態になったと。で、腕立て伏せみたいな感じで手に力入れて体を起こそうとするんだけど、力入れるたびにまた腰痛くなるので、どうしたらいいかわからないと。でもうそんなことやってる間にもう3時4時ってなって、今度力入れるとやばいよっていう感じになってくる、わけですよ。もうこのままいい年して、力入れたらやばいやばいと。最終的にはね、もうゴロゴロ転がりながら部屋から出てったっていう。それでようやく壁伝いに手を ついてなんとか体を起こしてっていう感じで、5時、きつかったわ。というわけで、これ早く治すためにも急いで、本日病院行って治療を受けてまいります。治療診察受けてまいります。もう1日も早く治るように祈っていてください。というわけで、今回この辺で、よろしければですね、チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それじゃあまたね、バイバイ。